もうじき食べられる僕、長谷川雄二作。僕は牛だから、もうじき食べられるのだそうだ。最後に一目だけお母さんに会いに行くことにした。僕は小さい頃、今の牧場にもらわれてきたんだけど、お母さんのことはよく覚えている。とっても大きくて優しかった。僕も大きくなったから、お母さんびっくりするかな。思えば毎日牧場で太れ太れと言われて、いっぱい牧草を食べさせられて、こんなになっちゃったんだ。脂身多いと思うけど、太った牛の方が高く売れるんだって。一度でいいからスリムになって、馬のように草原をのびのびと走り回ってみたかったな。動物園の象やキリンみたいにみんなに愛されてみたかったな。同じ動物なのに誰にも知られずに、やたらと太って食べられるのか。空が綺麗だ。僕の生まれた牧場だ。懐かしいな。何も変わってないや。この隙間からよく脱走したっけ。あの頃と同じ風、同じ匂い。お母さんだ。幸せそうだな。あんなところにもうじき食べられる僕が現れたら、お母さん悲しむかな。悲しませるために来たんじゃないや。さよなら、お母さん。僕は牛だから、もうじき食べられるのだそうだ。せめて僕を食べた人が自分の命を大切にしてくれたらいいな。